昔々、あるところに、おじいさんと、おばあさんと、かの格闘家として有名な、榊原信之が住んでいました。おじいさんは山へ芝刈りに、おばあさんは川へ洗濯に、榊原信之は、日本唯一の、地下系の風俗店である、五号電鉄大阪京橋店へと行きました。ある日、おばあさんが、川で洗濯物をしていると、大きな桃が一つ、どんぶらこ、どんぶらこと、流れてくるではありませんか。おばあさんはそれを見るや否や。Oh my god, একটা সুন্দর পিচ হলো, আসুন আমাদের দাদার জন্য স্মৃতি চিহ্ন হিসাবে কিছু বাড়িতে নিয়ে যাই。おばあさんの母国語であるベンガル語で、そう言うと、その大きな桃を拾い上げ、家へと持って帰ることにしました。おじいさんとおばあさんが桃を食べようと、桃を切ってみると、余計な桃も入れちゃったそれは。Chemical X。そして生まれた超強力三人娘、スーパーパワーで悪い奴らをやっつける、ケイムリー、フリー素材、榊原のブリッ、強くて可愛い正義の味方、みんなのアイドル、ゴーゴー電鉄大阪京橋店、なので今日はいっちゃんとのコラボです。カムサムニダ、もともといっちゃんとは、そこまで面識はなく、なんなら今日、初めて存在を知ったくらいですが、私が2週間前くらいに行った、レアホン7冊落とすまで終われない耐久配信をやった際、何時間も周回し続けても、レアホンが1冊も落ちなかった時に、プニガミをセンターに周回をして、レアホンが起きたら、いっちゃんとコラボすると言った直後にGホンが起きたため今日はコラボしていきます。いや、すべてはプニガミパワーのおかげかな。カムサムニだ。さあ、そして今日はお互いの日頃の恨みと憎しみを込めてデートで周回対決だ。展開が早いな。やろう、ぶっ潰してや。今回のコラボ対決は第2もある通り、どちらが先に1万 Y ポイントを集められるか戦線選手権です。簡単なルールを説明しておくと、その名の通り、どちらが早くに1万 Y ポイントを集められるかの勝負をします。計測開始時刻は11月27日日曜日、女神のマニバイが来てた時ですね。この日の20時からバトルを開戦し、課金をする、バイモラエールを使う以外の方法で1万 Y ポイントを集められるまでのタイムを競います。また今回は2台周回も禁止で、周回中に郵便に届く Y ポは受け取っても OK な代わりに、お互いバトルの事前に郵便の中身はあらかじめ空にしております。まあ私にかかれば1万 Y ポなんて秒で集めてきてやるわ。応用じゃねえか。まあ最近は空き時間ができればほぼ全てをメイン赤とサブ赤のゲート周回に当てている私にかかれば、いっちゃんなんぞ鼻くそ以下だけどな。ほう、そっちこそ言ってくれるじゃねえか、このヘリ野郎。そしてところで、この勝負に負けた時の罰ゲームは何にする？放送したら、この勝負に負けた時の罰ゲームとして、今回の勝負で稼い1万ワイポエンディング後にでもきっちり全て使い込む。これでどうだ。なかなか厳しい罰ゲームを出してくるな。まあいいだろう、どうせ私が勝つからな。せいぜい今から稼いでも無駄な1万ワイポをゆっくりちまちま集めるがよい。やろう、ぶっ潰してやる。ただいま現在11月27日、日曜日の19時59分、あと1分で、デート周回対決が始まります。今現在のワイポ残高が28万4ポイントなので、ここから残高が1万ワイポを稼いだ29万4ポイントになるまで、ひたすらデートを周回していきます。20時になりました。リアルタイムアタック開始です。それではまずは風の速さで広告ボックスを開いていきましょう。なあに、私は正攻法で勝つ気などさらさらありません。ちゃっちゃと広告ボックスで5000ワイポを当てて勝利のイニングランを走るのです。さあ気を取り直して、今度こそはゲートを周回する前に今日の動画を公開していきましょう。この日に上げた動画は無課金サブアカシリーズの第4話です。なんとなく始めたこのシリーズですが、思った以上に反響が大きく、非常に喜んでいる限りであります。それでは今度こそゲートを開いていきましょうや。すでにゲートが開いているだと、このまま一体どこへ繋がっていくのか。あれれれれ、なんとなんとのご褒美の間だ。そう、私は先ほどにも言った通り、正攻法で勝つ気などさらさらありません。最初のルールで違反と言われなかった、せこい技は余すことなく、すべてやり尽くすのが私のやり方です。というわけでこのバトルが始まる前に、あらかじめご褒美の間を出現させていた私突き残し、この勝負、僕の勝ちだ。早速ご褒美の間1周目が終了。さあゲートボックスは、マネーワイポワイポ、まあまあいい出だしですね。そしてさあどんどん、ゲートを進んでいきましょう。私はちょっと、前のブオーガ社で運よく、邪気の間特攻である、ウサギとキナコマを引きずり出せたので、こいつらを存分に活用して、さっそうと邪気の間を駆け抜けていきます。さあ来いご褒美の間。いや繋がらないんかーい。さあ構わず爆速で再び邪気の間をクリアしてる。さあ今度こそどこに繋がるのか。ああ、女神の間。まあ知ってましたよ。なんせ、撮影日は11月27日、日曜日の女神の間2倍デーだったので、ある程度は女神の間が出まくるのも予想範囲内ですよ。でもこの期間では、女神の間2倍が来ると同時に、ブオーの特攻ドアップも来ていたため、いつもよりかは女神の間が周回しやすかったです。さあ、あとは、私お得意のサブアカ軍団を使って、無限ゾンビ化攻略をやっていきたいと思います。2回目、3回目、4回目、5回目、6回目、7回目、8回目、9回目。おお、約7分で女神の間フィニッシュ。さすがは私のサブアカ軍団、自分の都合のいいタイミングで HP を送ることができるので、ゾンビ化攻略が非常にやりやすいですね。そしてさあ一発目のプラチナボックスの中身は、おお、一発目から最高額の200ワイポイント。これは非常に幸先が良いですね。あとはこんな感じでワイポ残高が29万4ポイントになるまで、ひたすらゲートを周回し続けていきましょう。ただ
ただいまの時刻は21時9分、計測開始から約1時間が経過しました。ここらで途中経過を発表しましょう。女神のマニバイデーの時に本気でゲートを周回した時の大体の時給は、郵便を受け取った状態で 285,378 ポイントまで来ました。1時間の間にご褒美の間を2回もクリアしたからか、ワイポ時給が約5000ワイポと普通に良きです。それではこのまま突っ走っていきましょう。それではあとは早送り。ただいま郵便がすべてからの状態で、現在のワイポ残高が 289,812 ポイント、目標の 294 ポイントまであと192ポイントでございます。もうすぐで1万ワイポ達成ですね。ただいま戦っているジャキノマのステージ4でもらえるワイポが180ポイントなので、ここのまで1万ワイポ集計を終わらせるには、このジャキノマをクリアした後に開ける気まぐれボックスで、なんとしてでも64ワイポを引かなければなりません。そしてそげなことを言ってる間に、もう何回目かわからないジャキノマをクリアしていく。さあ果たして何が出る？ああ、大経験値玉。このまで計測終了とはなりませんでしたが、次はどのまでもいいので早く残りの12ワイポをゲットしていきたいところ。そしてまたもや女神の間が来たというわけで、風の速さでゾンビ化攻略をしていきます。さあこれで無事に194ポイントまで届いて1万ワイポ達成なるか。おお、来ました、終了。ただいま現在の時刻が22時19分というわけで、私の1万ワイポを集めるまでにかかった時間は2時間19分となりました。後半あたりはご褒美の間が全く出なかったため、少し微妙な結果とはなってしまいましたが、今の自分の全力を出し切った結果なので悔いはないですね。というわけで、なんとか1万ワイポ周回が終了しました。ご苦労だったな月野郎、プミガミの方もお疲れ様だったな。そしたらさ、そろそろ結果発表といきましょうか。そうだね、まずは月の子お前からだ。了解。私はほい、見ての通り2時間19分だったが、いっちゃんお前はどうだったんだ。それでは発表しよう。プミ界の神の私によるゲート周回タイムは20時から我のチャンネルで公開する私のコラボ動画にて発表するにだ。あはは、チンコチンコ。というわけで、この動画の下の概要欄におそらく私いっちゃんのチャンネルリンクが貼ってくれてあると思うので、果たして地獄のような罰ゲームを食らうのはどちらなのか、優秀の美を飾るのはどちらなのか、いろんな方とのコラボ動画の際に毎回このテンプレ台本を使っている月の腰は再び台本を書き直す気はあるのか、ぜひ今夜20時俺のチャンネルに遊びに来てください。というわけで以上、こんな感じのコラボ動画でした。